登場しました。前回ご紹介したスマホ圧着器具は圧着にコツがあるのでご紹介します。貼り付けに使用したパネルテープには熱特性があります。熱特性と特徴は下記をご覧ください。ボンマットで温め終わったら圧着していきます。締め付ける力加減は上から2キロの重りを想像して締め込みます。少したわむくらいがちょうど良いですね。ご不明点がありましたらコメントをお待ちしております。またお会いしましょう。